こんにちは、OKKEI JAPANESEです。今日も川辺からお送りしております。このポッドキャストでは簡単な日本語で、はっきりと話しながら進めていきます。聞き取りにぴったりのポッドキャストです。聞き取りに便利なポッドキャストです。今日は特にトピックはありません。トピックを決めずに話します。話す内容は決まっていない。なので自然な人との会話、それに近い、そういう話し方になります。はい。今日はね、まず最初何を話す？天気ですね。天気の話は便利です。天気の話なんてしないでしょ？そう思うかもしれません。天気のことは面白くない。そう思いますか？そうかもしれません。でも本当に使うんです。本当に使います。子供の時はあまり使わなかった。初めての人に会ったら、子供の時はういっす、元気、何して遊ぶ、何をして遊ぶ、サッカーする、サッカーしよっか、オッケーサッカーしよう、それでよかったですね。でも大人になってくると、みんなとサッカーをするわけではない。すぐ遊ばない。まず話しますね。そして最初に話をするとき、共通の話題、その人と私が知っている話題、それについて話すと、仲が深まりますね。少しですけどね。例えば初めて会いました。はじめまして。今日は風が強いですね。そうだね、確かに風が強いですね。そういうふうに共感できます。共感、同じ感情を共有する、共感と言いますが、共感はとっても大事ですね。人との関係を深めるにはとっても大事なことですね。他にも雨が降っていたら、今日は雨ですね。今日は雨が強いですね。あなたが例えば雨に濡れてしまった。そしたら、いやもう雨に濡れてしまいましたよ。雨に濡れてしまいました。そう言うと、あらあら、大変でしたね。風邪をひかないでくださいね。風邪をひかないようにね、なんて言ってくることもあるんじゃないでしょうか。はい。なので天気は非常に便利だということですね。はい。ただずっと天気の話をしていることはダメです。ずっと天気の話はつまらないです。さすがに面白くないです。なので別の話をしましょう。やはり外国人の友達を作るのは簡単ではないですね。だからあなたが日本に来て日本の友達を作る、それは簡単ではない。そう思います。すごく日本に住んでいて、長く日本に住んでいて、もう日本人のように話せて、文化も日本人のように知っている。そうすると友達は作りやすいですね。作りやすい。でも絶対に作れるとは限らない。それはそうですね。日本人でも友達が多い人がいれば
友達が少ない人もいる、友達が必要じゃない、いらない、友達はいらない、そういう人もいますしね。そういう人もいます。僕は友達が必要です。寂しいですからね話をね一緒に聞いて、悲しい話を共有して、楽しい話も共有して、人と分かち合う、人と分け合う、それはとっても僕には必要なことなんですね。最近友達ができましたね。友達と言っていいのかわからない。友達なのかな。前も、このポッドキャストでお話ししました。近くにですね、カフェがあるんです。カフェといってもスタンドのような、コーヒースタンドのようなものです。駅の目の前にあります。駅を出ると、そこは東京ですからちょっと家賃は高いですね。なので小さなお店です。小さなお店でそこで働いている、女性の方、人生の経験が多い方ですね。人生経験が多い、豊富な方、その人とね最近はよくお話をします。僕はそこのカフェに遊びに行きます。雨の日はね、どうも、いや今日はすごい雨ですねとか、今日は寒いからお客さんどうですかとかね、そういうことを話したりしますけど、それでね、この前も面白い話をいっぱい教えてくれました。そのカフェから見えるところに、美容院があるんですね。美容院、ヘアサロンがあります。でそこのお店はもう20年間やっている、20年続けている美容院なんですって。そしてそのカフェの僕の、仲のいい人ね、僕のよく話す仲のいい人は、その人もそのカフェを20年ぐらいやっている。だから同じぐらいですね。その美容院も20年、カフェも20年で、その美容院の人を知っているんです。その人はね、その美容師は美容師、その人はすごく髪の毛を切ることがうまいね。そしてそれだけではない、人に気に入られる、人に好かれる、そういう力がある、そういう力がある人なんですね。きっとその人と話していると、すごく楽しいな、またこの人と話したいな、そんな風に思うんでしょうね。それでそこの美容院にはとっても有名な人が来ているらしいですね。日本の誰でもが知っている政治家、その人もその美容院に髪の毛を切りに、来ていたそうですね。そしてその美容師の人はお店を始めたんですね。でお店を始めて大人気、毎日20人の人が、その人のところに来ていたようです。今も来ているんじゃないでしょうか。今もそのお店は大繁盛しているそうですね。だからその友達は言っていました。やっぱり技術、髪を切る、それだけじゃない、その人と話したいと思ったり、その人に会いたいな、そう思うこと、とっても大事ですね。そういうことを言っていました。本当にそうですね。僕も近くに、ケバブ屋があるんですね。ケバブのお店、
よく行きます。そこは。でそこはね、お店の人がすごく明るくて、とてもいい人なんですね。買い終わると Thank you sir って言ってくれるんです。 Thank you sir って明るくね、どんな時でも、朝行っても夜行っても明るい声で話してくれます。だからその別の近くにもう一つケバブ屋があります。でも僕はその明るい人がいるケバブ屋しか行きませんね。ケバブは両方美味しい。でもその人に会える、その元気をもらえる、そういうことがもっと、体験したいな、そういう気分になりたいな、そういう時に、行くんですね。それじゃあ今日はこのエピソードはこれでおしまいです。今日も聞いてくれてありがとうございました、いつも本当に聞いてくれてありがとうございます。最近ね、ちょっと、体調が悪かったり忙しくて、コメントなかなか返せていないです。すみません。でも読んでいますね。だからいつも本当にありがとうございます。皆さんも、体調にはお気をつけて、また次のポッドキャストでお会いしましょう。さよなら。